こんばんは。ちょっといろいろカキカキしてます。こんばんは。ちょっと今イコラブ試験の問題を紙に書いた方がいいなって急に思って、ちょっと急いで紙に書いてるんですよ。ちょっとだからちょっと30分、あと30分後にスタートするので、ちょっと喋りながらカキカキさせてください。書いてます、まあ、みんなゆっくりしてて。だからひとみもやるらしい。そうそう、メンバーもやってくれるってね言ってたよ。そう、じゃあ今日のちょっと朝からの話をちょっとだけしながら。そう、ひとみすごいやる気、一番やる気満々でいてくれてますよ。よいしょ。ちょっと中華街、そうカープ強いの。そうなの、嬉しいの。3連勝ですよ。しかも今日エルドレッド選手のスリーランでしょ。やばいんだけど。今日エイプリルフールじゃないですか。でなんかメンバーに、まあ、会った瞬間に、なんかバスに乗った瞬間に、なんか私がなんかまあエイプリルフールだねみたいな話してたから、まあメンバーにみんな大嫌いだよって言ったんですよ。そしたらなんかで、まあそれでちょっと喋っとって、でなんかそしたらなんか誰だったっけな、誰が最初に言い出したんじゃろう。なんか後ろにおったメンバーの、ね、花か瞳かのんのかさなの4人なんですけど、その中の誰かがなんかあんな身長伸びたねみたいな、なんかめっちゃ言ってきて、なんか朝から今日身長どうちゃこうちゃって言われました。そう。待って、やばインクがなくなりそう。誰かペン持ってきて。やばい、20問書けるかな、まだ7問目。でも今日別にそんな嘘あんまり、なんかエイプリルフールっていう嘘はそんな感じなかったな。お疲れ様、ありがとうございます。どうぞペン。ありがとうございます。嘘ツイート見なかったでしょ。そう、なんかメンバー同士で、でもなんかツイッターのアイコンとかを違うメンバーとかにして名前とか変えて変えたら面白くないって話してたけど、話してて終わった。そんなのしたら怒られるかな。でもなんか午前中までらしいんですよ。でもそんな午前中までとかっていうのはなんかサナの辞書にはないってさっきツイッターしてた。今9問目を書いてます。こともね話したいんだけどね、ちょっとこれを書きたいんです。ちょっと待ってください、急いで書くから。
どうかな、いけるかな、いけるかな、みんな満点取れるかな。20もありますよ。マジさ、マジさ、さっき思いついて、え待って、これ口頭で言うより紙に書いた方がいいんじゃねって思って、そうで焦って書き始めるっていうね。今日は1点は取るって少な、少ないな。よし、やっと半分書き終えた。やばいやばいやばい、ペンがインクがでんくなってきた。スラミンゴ、フラミンゴ、久々、あキャロちゃん久々。ちょっとみんな睡魔とか言わんでや、ちょっとちゃんと見て。今日は疲れたよってね、今日来てくださった方ありがとうございました。今日はみんなで振り袖を着たんですよ、12人揃って。で松本梨香さんのイベントに出させていただいて、松本梨香さんには岩兄でレッスンを受けさせてもらってたりして、そうで舞台前とかすごい舞台に対してやっぱまだ不安な気持ちがメンバーみんなあって、でそれのなんか不安なところ全部言っていいよとかなんか言ってくださって、全部なんか悩みとか悩み相談みたいな、もちろん声優だけのことじゃなくって、なんか悩み相談みたいな、人生相談みたいなとかもしてくださるぐらいなんですよ。そうだから今回ご一緒させていただいてすごく嬉しかったです。しかも振り袖さ、全員分さ、全員さ着させていただいてさ、やばいよね本当に。私黄色だったんですよ、昨日さアンケートしたでしょ、黄色やっぱ黄色だなってな感じですよね、黄色が多かったよね。なんか全員好きな色っていうか希望を聞かれたんですよね。で私水色系とか赤は着たことあったから、黄色系着てないなって思って、やっぱ着てない系をね着たかったからそれにしました。はい、今日さすごいなんかステージ出た瞬間さ、すごいイコラブのファンの方がさ結構行ってくださってさ、なんかいつものさなんかペンライトとかさ声援とかさうちわとかさボードとかいろいろめっちゃ見えて、タオルとかなんかすごい、ここなんかすごい来てくれ、めっちゃ思ったより来てくれててびっくりしました、嬉しかった。あとその今日はイコールラブとスタートを披露したんですけど、そうあとそう一番最初正座で登場したんですよね。そう正座ね大変だったみんなで、そう花ちゃんがリトルチビって言ってる、おいおい大場大場さん今日満点取れなかったリトルチビって言われてませんからね大場さんお花、花もねそう花言ってた。あとね今日キアラにもねリトルチビって言われてね、今日もう絶対満点取れんかったら言わせんからって言ったんよリトルチビって。そしたらじゃあ今のうちにいっぱい言っとこうリトルチビとか言ってきてそしたらでもなんかリトルチビってその別にリトルチビじゃなくてもじゃあリトルって呼べばいいじゃんとか、もうなんかもうそんな感じで言われました。でも多分メンバー全員は見てないと思いますよ、私はそう思っている多分私は佐々木舞香は寝ていると思います。はい、あ
と誰だろうな、まあ、ひとみは絶対見てくれる。でもサナもなんかアンナの配信見たいけど、見たいんだけどなんで10時なの遅いって言ってきたから、でも 見るって言ってくれてたんだけど、そうかな。あとはどうだろうな、キアラとか寝ちゃってると思うな。まあでもツイッターに載せると思う。だいたい私何落としたっけ、書きながらだから頭回ってない。本当もう書いとけばよかった、もう私バカ本当に。でもちなみに今15番なんですけど、ちなみに15番にそのフルグラの話してます。答え合わせは今日やりますよ。リトルバカかまあ認めるっちゃ認めるんですけどね、リトルバカは。そうなんですよ、Gジャン着る季節なんですよね。だいたいメンバー誰かしらGジャン着てますよ現在。私もよく着てるけど、やばいもう限界だ。今日あと最後にあの出演者全員で歌ったりもしたんですよ、ポケモンのね歌を。夜ご飯みんなで食べてないですよ、帰ってきたよすぐ。ペン頑張れって本当それ。今17番、もうちょっと待ってください本当にごめんなさい。そう振り袖からの着替えね、めっちゃ20分なくってめっちゃバタバタだったんですよ。でなんかめっちゃ時間ないって言われてて、もうみんなでもうバタバタで急いで振り袖を脱いで着替えたんですけど、あ意外になんかあと10分ぐらいあるって言われて、あれみたいな感じでしたね。感じです。18番、19番、インク頑張れ。最後カスカスかも。最後計算入ってきますから。最後らへん。できたー。オッケー、お待たせしました。本当にこんな配信見せてごめんなさい。よしできたできた。さあできました、4枚の紙に書きました。
はい、はい、うん、ドキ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 できたできた。5点は取りたいって、待って待って、1問5点だから。1問5点です。レベル的、わかんない、わかんない。さあどうでしょう、できるかな皆さん。10時からですよ。カンニングしちゃダメ、カンニングする暇もなく行くから、さっさと。みんな紙とペン用意してください、テロップに書こう。ちょっとじゃあ、ちょっと連携も今日してないし、もうやばいやばいやばい。みんなちゃんと目標点数決めてください。何点は取りたいなとか。多分ね、多分全部一応全部わかるものだと思いますよ。一応そういうのにしてます。お、作曲者どうでしょう。イコラブ試験。イコラブ試験。紙とペンを。用意してねにしよう。 OK、 シェア22時からイコラブ試験スタート。あと何分だ、あと 10分ぐらい、12分ですね。よし、あと12分。じゃあ、あと12分なので、飲み物を飲みながら、今振ってる、ちょっとぶどうのね、今日、なんかジュースあるんですけど、それを飲みながら、今日のことを話したいと思います。もう一回。うん。美味しい。はい。まずは、今日はエイプリルフールなんですけど、くしゃみ出そう。ああ今日のくしゃみでっか、ウケる。やばい、可愛くないでしょ今の。全然、今日めっちゃみんなくしゃみしてましたよ、メンバー。なんか今日やばかったね、マジで。アンさん一週毎日くしゃみしてないですか。あーやばい。4連発ウケる。もうだってさ、くしゃみとか止められんじゃん。ほんまにくしゃみタイム最近あるよね。メンバーも今日ずっとなんか楽屋でもくしゃみ、みんな花粉、もうやばかった今日。はあ、毎回してますね。服が透け透け。はーい。リトルチビリトルチビ、うるせえな。はい、ですね、なんか今日はまああれですよね、エイプリルフールなんですけど、まああんましあれですね、エイプリルフールは。でなんかついて、なんだろうな、あのリハーサルとかしてて、で終わってから服、あの振袖に着替えたんですけど、でなんかもうすごいんですよ。なんかやっぱメンバーアンとかミリニアとかって、今まで来たこの前来たから、メンバーの前とかで、なんだけど、やっぱもうさ、ナータンとかキアラとかってさ、まだまだじゃん成人式だから、マジ七五三じゃん、どっちかと言ったら。だし、なんかいおりとかマジで何大人っぽすぎて、もう本当になんかめっちゃ綺麗で、そうで、花の緑とかもすっごいめっちゃなんか大人っぽくってかっこよくって、でなんかやっぱ瞳とか赤めっちゃ似合うなって感じで、なんかそれぞれになんかすごい特徴があって、個性豊かで、なんかすごい良かったんですよ、本当に本当に。そう、人のこと言えないとか、そういうね、七五三とかね、コメントがすごいですね。私は七五三じゃない、聞いてください。私いおりになんか黄色だったじゃないですか、卵焼きって言われたんですよ。でなんか髪飾りがなんかついた
その着替えた後に髪飾りつけたんですけど、髪飾りが黄緑のがぴょぴょみたいになってるんですよね。でその髪飾り見てなんかパセリとか言い出して、マジ何と思って卵焼きとパセリって言われて、花にはふなっしーとか言われて、なんかもうすごいなんかディスられました。そうで、なんかあの黄緑の髪飾りがちょっとなんかぴょぴょみたいになってて、だから私がなんか、あこれ身長漏れるとか言って、でなんかスタッフさんの前とかメンバーの前でなんかその髪飾りすごいねみたいな言われたら、えあこれ身長漏れてるんですよみたいな、身長高く見えますよねって言ったら笑われるんですよ。でなんか全然見えんって言われて、そうなんか本日もそうやって言われました。でもなんかミリアとかもめっちゃ綺麗だった。でもピンクが4人ぐらいいて、そうでもショウコとかあんまピンク見ないからすごい新鮮で良かったし、もうリサとかもねザあの色って感じですごい可愛いし、もちろんピンク好きなキアラとナータンもピンクだったし、あノンノもねすごい綺麗だったね、紫で、でノンノがなんかイオリのねなんかこう帯があって、で帯のちょっと上になキラキラしてるやつがあって、あれがたまたまイオリとノンノがお揃いだったんですよ、色違いだったんですよ。それにノンノがすごい喜んでたりして、なんか本日もなんかイオリラブがずっと発揮されてて、なんか最近もうなんかもうメンバーもあんま反応もしないんですよ。もう最初はなんかやめてってやめてみたいな、まあ、言うんですけど今でも、けどなんかもうみんな慣れてきちゃって、それにそうなんか安定って感じですね。でのんのん綺麗だったよね。でサナが水色だったんですよね。そう可愛かった。なんかそうなんかサナとかアンとかのどっちかって言って大人メンバーより、イオリとかマイカとかハナとかの方がどっちかって言ったらなんか大人な色着てたかなってすごい感じで、そうそうなんですよ。そうマイカもねポニーテール今日してて、アンも今日ポニーテールだったんですけど、そうマイカなんか美人が際立つって感じ、引き立つかそうみんなすごい個性豊かで良かった良かったですね。花の緑めっちゃ良かったよね、めっちゃ可愛かったね。マイカのポニーテール良きよね。それな、あんは黄色、イエローでした。試験まだよ、あと6分あるね。本当にみんな可愛かった、本当に。そうあでもあミリニャのね振袖のね色もすごい好きだったな。なんか白ベースなんだけどピンクとか紫とかも入ってたりして、すごい今日はねなんかねぶどうのこんにゃくのね飲み物、出題範囲はイコラブすべてすべてです。本当にみんな振り袖本当に綺麗だった、可愛かった。目指せポケモンマスター、ゲットだぜ。すごいでもファンの方もめっちゃなんか一緒に言ってくれたり、すごいでもなんか松本梨香さんの盛り上げ方とかがすごいなと思って、なんか最初の正座してる時とかのなんかこうお話とか紹介とかもなんか一個一個に感情とかめっちゃ入ってて、なんか強弱とか読み方とかさすが声優さんだなって、もうさすがプロ中のプロ中のプロの方だなっていうのをすごい思ったし、リハとかも私なんかなんだろう、なんかこうそういう子供に笑顔になってほしいとか一番最後に話してた言葉とかもなんかすごい素敵な方だなってめっちゃ思って、そう声量半端ない、確かにすごい。でもなんか最後もみんな一緒にとかみんな立ってとかなんかもう本当になんかすごい、あのステージ上じゃなくて裏なんですけど、まだ
こう私たちだけの前なんだったんですけど、その時は松本梨香さんがなんか一番楽しいのはステージだよみたいな、ステージが本当に楽しいみたいな、もう松本梨香さん自身がステージをすごく楽しんでらっしゃって、なんかそういうの見てるとやっぱり私たち見てる側もね、もちろん笑顔になるし、なんかすごい松本梨香さんがこの今回のイベントに対しての思いとかがすごくって、そう感動しました。そう私たちにもすごく優しく教えてくださったり、そうそう本当にすごかった。そう最後太鼓のさちっちゃい男の子とかめっちゃ可愛かった、こうやってとか。でもすごい今日私たちのライブもすごいファンの方がいつも通りすごいね盛り上がってくださって、すごい声援くださって、アンのうちわとかタオルとか持ってくれとる方の多分ね全部見えましたよ、皆さんの見えました。勝手に目あったと、全員と目あったと思ってますから私。そう私の持ってくれてた方何人を見つけたかな、 1,2,3,4,5,6,7,8 人は絶対見つけた気がする、あの持ってくれてる方。あ光る眼鏡見えたよ、えマジで目あったって思ってるから。回答時間は何秒だろう、その問題によるかも、説明とかちょっと しながら。何肉球ってこの子も見えましたよ、持ってくれてる方。 MAD 見えたよ山本アンナタオルも、公式のタオルも見えた、女の子も見えました、ありがとうございます。8人以上見えたかな、ね、あれでしょ、なんかリプではなんか今中華街でご飯食べてるってリプが、同じようなリプが何件も来たから、あみんなでご飯食べてるのかなって思ってました。アフロ見えた見えた、翔子喜んでたよ、翔子がね今日横浜でね、そうなんですよ。あマイコヤホーヤホーあと50秒めっちゃきっちり始めるやん、始めるけど、まあまあテスト受けてくださいね皆さん。中華街も行きたかったな、確かに横浜行ったんなら行きたかった。カンニングダメ、カンニングする時間はないですよ。小籠包分け合いっこしたの？サーベルポンさんいいな、小籠包食べたい、今日もジュース飲んでるやん、うん、うん。でもさ最後さ担々麺みたいなのもらったやろ、松本梨香さんからなんかお土産あったでしょ、私たちもいただきましたよ、楽しみ食べるの。でも辛いって言ってたから、でもね気になるからちょっと。10時になっただって。じゃあ時間ですね、じゃあそろそろ行けま、いじゃあイコラブ試験をスタートしたいと思います、開始します。よし、でも本当にこのまあ今からスタートするんですけど、あのねまあでもなんだろう、全部分かんなかったからダメとかじゃなくって、でもこれを機にイコラブのことをなんか面白い感じのネタの話とかもあるし、てか結構ネタの話が多いんですけど、だからなんかそういうのとか これから知ってってくれても全然いいし、知っててくれた方が嬉しいし、もちろん今までずっと応援してくださった方は結構わかるかもしれないけど、でも別に最近イコラブのこと知ったよって方には逆にこれを機にこれ私たちのことを知ってほしいなって思ってます。ネタなのも結構ありますよ、20もあるのでね、はい。トイレ行きます、行っちゃダメです行かないでよ、
サーツーが実況始めました。お、サーツーありがとう。実況しながらしてくれてるのね。ショールーム結局したんかい。それであの紛らわしいツイート何だったんだよ。あの子ちょっと待ってよ。そろそろ寝ていい。ダメ、おやつ食べていい。勝手にして10時になりました。よし、多分瞳は見てると思うよ。うん、うん、お手洗いすぐ帰ってきてよし、消しゴム落とした時はどうしたらいいですか。手を挙げて自分で取ってくださいよし、はい、行きますよ。準備万端らしいんで高松さんが。行きますね。じゃあイコラブ試験スタートします。イエーイ。皆さん紙とペン用意してください。じゃあ行きます。第1問目、だらん。イコラブがオーディションに合格した日にちは何月何日でしょうか。イコラブがオーディションに合格した日は何月何日でしょうか。第2問、だらん。合格発表で一番最初と最後に名前が呼ばれたメンバーは誰でしょう。ちょっと待ってよ、こうすればいいのか。合格発表で一番と最後に名前を呼ばれた人は、だから2人書いてくださいね。1番は誰々、2番は最後は誰々ってこと。 OK ですか。早い、大丈夫。1番がイコラブがオーディションに合格した日はいつでしょう。2番はその合格発表で一番最初と一番最後に名前を呼ばれた人は誰と誰でしょうか。ちょっとみんなコメントに答え書かなくていいよ。みんな結構ガチな問題だって。ガチですよ。はい、コメント書いちゃダメ。ちょ、タイムライン今日今みんなオフにしといて。チャラン。第3問、瞳の記者会見で言った一言とは何でしょう。結構これは有名な一言なんですけど、そのオーディション、まだこれ全てオーディションの日ですね。オーディションの日、これオーディションの記者会見で瞳が言った一言とは、指原さんとかに言ってもらって瞳が発した一言、すごい短い一文です。はい、まずここまでが結構オーディションまで、オーディションの日ですね。これは本当に結成当時の話です。どうしよう、難しいですって。花ちゃん嘘でしょ。花ちゃんここまではいけるっしょ。じゃあちょっと早い。じゃあもう一回1から繰り返しますね。1、イコラブがオーディションに合格した日は何月何日でしょうか。2、合格発表で一番最初と一番最後に名前を呼ばれたメンバーは誰と誰でしょうか。3、瞳の記者会見で言った一言とは何でしょうか。さなつん答え言うなさなつんが答え言ってるって。言っちゃダメ、まだ言っちゃダメ。さあどうでしょうか。さあどうでしょう。じゃああと2分ぐらい、じゃあちょっとこのまま待ちますね。2分かな、まあ、わかんないけど1分ぐらいかな。難しい、ちょっとみんな大丈夫。さすがに瞳はこれ全部わかるよね。これわかるよね。いやメンバーもこれわかるでしょ。これこの言葉あれにもなってるじゃない。え、全くわからんとか本当にみんなやめて、難しいとか。いや、え、待って、あ、すごく私、え、これ私、え、大丈夫だよ。3は簡単ですだよね。新規の方はこれを機に覚えてください。全然大丈夫、今日できなくても。けどなんか分かる方は分かってほしいな。分かってほしい。さなつん分かるらしい。よかった。メンバーはねここまではさすがに分かってほしいですね。はい、さなつんのとこにカンニングしちゃダメですよ。さなつんもう言っちゃダメだから。じゃあ次いきます。4、一番最初にミュージックビデオのリップシーンを撮った撮影したメンバーは誰でしょう。これはファーストの
イコールラブのミュージックビデオが私たちにとって、私たちイコールラブ全員にとって初めてのミュージックビデオ撮影だったんですけど、その一番最初にリップシーンを撮ったメンバーは誰でしょうってことですね。リップシーンっていうのはなんか例えばなんかこうやってきっと君だ君だ君だ、こうやってなんかダンスをするんじゃなくて顔のアップで撮影をするやつですよ。それドキュメンタリーやんって。正解です。ドキュメンタリーにこれは映っていますね。だから結構わかると思います。これですね、一番最初にイコールラブの曲ですね、イコールラブのミュージックビデオのリップシーンを一番12人の中で一番最初に撮影したメンバーは誰でしょうってことです。次いきます。5番、半袖の制服衣装のリボンの2色は何色と何色でしょうか。これは記者会見で着てたし、あとミュージックビデオじゃない、ジャケ写にもなってるやつですね。その2色なんですけど、これはどうですか、わかりますか。リボン、ここ制服、半袖の制服衣装、これ善悪でもどっちも多分リボン披露っていうかこの衣装を使ったんですけど、リボンの2色ここですね。ここなんかね、紐みたいなすごい細いリボンなんですけど、それが何色と何色かです。わかりました、さすが大場さん、そりゃ着てるからなはい、2色ですよ。2個答えてください。1、イコラブがオーディションに合格した日はいつといつでしょう。2、合格発表で一番最初と最後に名前を呼ばれたメンバーは誰と誰でしょう。3、瞳が記者会見で言った一言とは何でしょう。この記者会見はそのオーディションの日ですね。で、あるやつにもなってるから結構これ3番は有名な言葉です。4、一番最初にミュージックビデオのリップシーンを撮影したメンバーは誰でしょう。5、半袖の制服衣装のリボンの色は何色と何色でしょう。ってことで1枚目プリント終了です。じゃーん、じゃあいいですか、じゃあ2枚目いきますね。追試確定の人大丈夫ですかじゃあ次いっちゃいます。これで隠そう。じゃん、6番、ファーストのミュージックビデオ撮影で1番に元気にバスを降りたメンバーは誰でしょうか。これはちょっと難しいかもしれないんですけど、ファーストのイコールラブのミュージックビデオの撮影の日なんですけど、これもねドキュメンタリーか CD の特典のメイキング映像に映ってるやつなんですけど、バスのドアをガラガラーっと開けて、おはようございますって、おはようございますって元気に挨拶をして、バスを飛び降りたバスのドアを開けて、こんなシーンあったんですよ。餃子そう、ドキュメンタリーだから見直しといてねって言ったでしょ。そう、わかった？お、わかった方結構いますね。その降りたメンバーは誰でしょうか。本当はこの後に続いて2人降りたメンバーがいたんですよね。1人、例えば A さんが降りた後に B さん C さんっていて、その B さん C さんも答えてくださいにしようとしたんですけど、さすがに難しいかなって思ったので1人にしました。これがそう、見直す時間ないのはわざとですよそう、元気に、確かに元気におはようございますって感じでバスを降りたメンバーは誰でしょうかということですね。はい花がコメントしてくる、ウケるはい、あ、引っかかった子はわかる。あ、ケイニさんいい線いってますね。そのそこですよ。じゃあ次いきますね。7番、ウクレレを10年習っていたと嘘をついたメンバーは誰でしょうかはい、ウクレレを10年習っていたと嘘をついたメンバーは誰でしょうかこれはですね、まあこれもそういうなんだろう、メイキング系の映像にありましたよ。ちょっとこれ難しいな、これにしようか。
はい、んこうか、もうあかんてーって、みんな頑張って。お、いつの話、これはねファーストのミュージックビデオのメイキング系ですね、確かで映ってました、言ってました、話していました。おっと、結構どこでついた嘘、ファーストのミュージックビデオのメイキングに映ってました、映っていた嘘です。追伸、ちょっとみんなギブアップしないで。え、そんなに難しい？嘘、なんかごめんちょっとまあいいよ、今日できなくてもこれでなんかイコラブのことをまた新たに知れたなって思ってくれたらそれで大丈夫ですよ。お、順調だって花が、ひとみさん順調かな、あとのメンバー見てるかな、満点取るって調子乗ってごめんなさいじゃあ次の問題いきます。次、イコラブの初パフォーマンスステージは、これできたら何月何日なんちゃらのステージのなんちゃらステージ、わかりますか、どういう意味だろう、あの何月何日どこどこのイベントの〇〇ステージまで書いたらもうパーフェクトですね。お、余裕、お、さすが、これは余裕かな、結構これ私はすごい思い出なのですごい覚えてて、そうイコラブが初めてパフォーマンスをした日ですよ。なぜやらないで、これはでも結構わかる気がするな。お、結構これはわかるって方が多い。まあ日にちわかんなくても、まあなんちゃらステージとか大体わかってくれたら OK です。でもこれ丸月丸日丸イベントの丸ステージ、これ全部言えた方はすごいですね。さあじゃあ次の問題いってもいいですか。じゃん、届いてラブユーのミュージックビデオに出ていた黒板ありますよね、そこの日直は誰と誰でしょうか、誰と誰の名前が書いてあったでしょうか。届いてラブユーのミュージックビデオの黒板、黒板の日直は誰と誰でしょうか。だから MV とかも見直してねって言ったんです。そう、黒板に日直書いてありましたよね、そこは誰と誰でしょうか。お、一人は覚えてる、呼ぶたくさん、細かいですよ、マニアックですよ、だって私が考えたんですよ黒板さんに書いてあったメンバー2人ですよ。適当、頑張って、ちょっと頑張って、ちょっと諦めないでみんな、ちょ卒業とか言わない消しゴム落としました、自分で拾ってくださいはい、20問持たないとか、ちょっとみんな諦めるの早いからダメ。次いきまーす。ダン、ミュージックビデオで大好きだよって言われた人数は何人でしょう。これはナータンが大好きだよとかそういう言葉を言った時にうわーって倒れたりする人が結構いたと思うんですよ。しかも人だけじゃなくって人間じゃない人もナータンにやられたと思うんですよね。その、そう、まあ亀は入りますかという質問が来たので、そういうちょっと亀も入りますとここは言っちゃいましょう。亀とか全部数えてください。ちょっとここは時間取りますね。亀とか系も人間以外も全て入れてください。ミュージックビデオでナータンが大好きだよとか言った、そう、そう、もう全てメンバーも含めます。ちゃんとメンバーの人数も入れてください。だから結構大人数ですよ、人間と人間じゃない人も数えてください皆さん。でもちょっと MV 見返しちゃダメですよはい、何とかじゃない、人数何人とかで終わりでいいですよ。さあ、私もですかってコメントがちょっと多いですねそう、ミュージックビデオで見てる人はちょっと含めないでください、映像に映ってる人で。はい、じゃあこれが6番から10番です。
じゃあもう一回1番から5番を見せたいと思います。じゃあ今来た方ちょっと一回スクショとかでもしてもう一回ちょっとやってみてくださいね。さあみんな頑張って思い出してくださいね。これが1番から5番ですよ。次これが6番から10番です。はい、じゃあここまでで半分いきました。はあ、答えは今日発表しますよ。このあとすぐ結構発表します。なんか解説しながら。予備校とか何みんな。え、もうダメかも。ひとみさん嘘でしょ。え、嘘でしょ。どこがダメだったのちなみに。何問目いけるよ。みんな You can do it Never give up んもう一回映してくださいって。いいよ。ちょっと足痛い。え、なんか足つった。痛い。え、なにこれ。なんか足つった。はい、まだ半分かよとか言わないで。難しすぎる。やり直し。嘘でしょ。ね、誰か満点取ってよ。はい、じゃあ次行っていいですか。え、嘘でしょ。70点はいけそう。いいね、いこはちさん。え、ちょっとみんなマジで落ち込まないで。本当になんか本当に大丈夫だから。はい、行きますはい、イコラブ唯一の左利きは誰でしょうか。11問目、イコラブ唯一の左利きメンバーは誰でしょうか。てんてんてたんたん。楽勝って。お、これも有名。お、よかった。おお、これは結構簡単って言ってる。いない。います。エイプリルフールじゃないけど。ない、ないよ。いますよ。これはメンバーわかるよね。いつも一緒にいるんだから。サービス。これは本当。みんなちょっと自信なくさないでください。次も絶対わかる。次も多分わかると思います。いいですか。じゃあ次いきます。12問目、イコラブ大特訓中でイオリが壊したものは何でしょうか。イコラブ大特訓中でイオリが壊したものは何でしょうか。野口イオリが壊したものこれは楽。うちょっとみんなちょっと大丈夫だから、あの本当によろしく。はいはい、ちょっとみんな頑張ってね。壊したものいきますよ。じゃあ次、てれん、イコラブ、あ、これちょっと難しいな。これめっちゃ難しいと思う。一番難しいかも。イコラブ沼のダンス動画で瞳が落としたものは何でしょうか。これは補足すると、私がツイッターに出しているあのダンス動画があるんですけど、毎回ファーストも3曲、セカンドも3曲ともダンス動画をね出したんですよ。でイコラブ沼だけ私とイオリとひとみ3人で踊ったんですけど、最後にひとみさんがね、物をポケットから、ポケットに入るぐらいのものですよ、ポケットから物を最後の最後に落としたんですよ。で笑ってるんですけど、でもこれショールームとかでも結構話したことあって、そう、ポケットから落としたもの、ひとみが、これは何でしょうか。お、でも正解いますよ。終わる
るちょい前、そうそうです。単位じゃない、女の子がよく使うもの、女子がよく持っているもの、私たちも大切、使うよ、よく。今日も使った、今日も使ったな、今日も使ってもらったな、よしねえ、ほんとへこまないでみんな、ねえ、ほんとなんかもう、もうなんかあんま嫌なんだね、嫌になってきちゃった、なんか嫌だごめんなさいねえ、大丈夫だから、男の子もまあ使うっちゃ使うかな、使う方もいると思う。ヒント出すな、だってみんな、だってなんかみんながそう、そういうこと言うからさ。いいですか、まだ5点ってちょっとあの答え合わせしてないんですけど、いきます、じゃあ次いきます。ミリニャと私が本番の成人式で着た振袖の色は何色と何色でしょうか。こうか、本番のですよ、イコラブじゃなくって、あの本番の成人式で来ましたって言ったやつ、そう、地元の何色と何色でしょうか。これもインスタとかツイッターとか見てたら分かりますね。これはあれですよ、イコラブの、あの成人式じゃなくって、それぞれが地元で来た自分の成人式で着た振袖の色は何色と何色でしょうか。さあ何色でしょうか。あんちゃんのめっちゃ色入ってない、うん、まあ確かに、まあけど主な色かな。はい、じゃあ行きますよ、ラスト15番、ラストじゃない、この紙は15番、あーこれだ、あこれだ、フルグラとウィダインゼリーを見てイコラブメンバー全員が思い出すこととは何でしょう。さあこれがフルグラ、ずっと言ってたフルグラですね。フルグラとウィダインゼリーを見てイコラブメンバー全員が思い出すこととは、はい、大場さん思い出してください皆さん思い出してください。はい、これは、あ待って、これが一番難しいかもな、これと、あ15、13が一番難しいかもな。カロリーが低い、違いますね、花ちゃんえ、花これ思い出すでしょ、フルグラとウィダインゼリーだよあーってなるよ絶対。あでも、あでもこれはちょっと正直ファンの方もしかしたらわかんない、あでもショールームで言ったことはね多分あると思うんだけど、そう、フルグラは朝に食べたりして、ビタインゼリーはまあ結構食べてたなみんなかな。どうですか、ヒント、あーだって思い出したかな。ヒント、登山じゃないです。私たちがよく何でも話すよね、何でも、うん、あの時はああだったなってすごい思い出話をしたりする時にあるじゃないですか、私たちがよく、私たちがよく、なんだろうな、この話はよくするな、どこでももうネタだな、ネタに持ってきたりする話かな。これは採取してきまして、いやなんかね10秒で食べれる、まあ食べようと思えば
あ、でも答え合ってる方いますね、結構。大変な話、大変だったな、大変だったなっていう、あの出来事の時に私たちが食べてたんですよ、ずっとこれを。って感じです。偉い人の指示、うん、全然。出された食事、出された食事じゃないな、いっぱいこれがあったんだよな、その時。これはいつ食べていたでしょうっていうね、これを見て思い出すことは何でしょうってことです。じゃあ次いきます。答えやんって、ほぼ答えやんって。だってさ、16、登山で一度は下山するかもとなったけど諦めずに登り切ったメンバー2人は誰と誰でしょうか。登山で一度は下山するかもとなったけど諦めずに登り切ったメンバーは誰と誰でしょうか。これは結構わかるんじゃないかな。早押しクイズ受ける花。これはサービス問題。これは2人メンバーいますね。最後まで一度はダメかもってなっちゃったけど最後まで頑張ったメンバーですね。じゃあ次、セカンドのミュージックビデオですね。僕らの制服クリスマスのノンノのリップシーンで下に降りて応援していたメンバー3人は誰と誰と誰でしょうか。これももうすごく一番新しいドキュメンタリーで見ましたね。ノンノのリップシーン、下に降りてノンノの目の前で応援して盛り上げていたメンバー3人は誰と誰と誰でしょう。これはすごく一番新しいドキュメンタリーの映像であったやつですね。はい、これも結構わかると思います。これはすごい、あ、なんか最近コラボしてくださった方も結構わかると思いますね、今回のあれなので。じゃあ次、18番、ピンクエンジェルとは誰と誰のことでしょうか。ピンクエンジェルとは誰と誰のことでしょうか。まあこれも簡単ですね、結構ね。これも結構サービス問題ですね。これは楽勝って答えが多いですね。ピンクエンジェルは誰と誰でしょう。これはいける？漢字でとは言わない、まあ言わないわでも書けたら、でも結構いけるんじゃないかな。次行っていいかな。19問目、ピンクエンジェルの後の問題いきますよ。てってれーん、これはどうでしょう。メンバー12人と指原さんの誕生日を足した数、ここは計算問題なので、おっと、すごく時間を取りたいと思います。メンバー12人、例えばなんですけど、じゃあ指原さんの誕生日はもう分かりますよね、11月21日なんですけど、その11月はまあちょっと置いといて21なんですけど、算数してください、皆さん計算してください。21、日にちだけですよ。11月21だったら21だけ、そこの21の部分を12人と指原さんのところ、掛け算できなくていいですよ、足し算ですから、足し算してください。日にちだけですよ。だから紙とペンで誰々が何月何日、誰々が何月何日ってやって、その何月何日の右側を全部足した数、連絡しよう、いいですよ、これです。
これはこれ受かったらすごいな。でも私覚えてますよ。これはね、まあもう見たら一発なんですけどね、いろいろと。これはめっちゃむずいと思うけどできた方はすごいと思います。足し算してくださいね、足し算してくださいね。土原さんが21だから11月21、その21の部分だけですよ皆さん足すのは。やっぱり毎回ね、おめでとうって、誕生日というものは大切ですからね。覚えていることでしょう。わかんないけど、アンナって誕生日まだ3回しか来てない？20回来たよ。あ、イコラブ電卓の出番、いいですね、いいこと言う。サナツは勘で答えるって。ウケる。問題、これは13人の誕生日の日にちを足した数ですよ。じゃあラストの問題いってもいいですか。じゃん、最後はイントロクイズです。さあイントロクイズです。ちょっと待って、ちょっと音の出を確認しますね。ちょっと音の出を確認中。はい、リスニングです。皆さん耳を澄まして、そう、花が耳を澄ましてって。いきますよ、イントロ一瞬だけ流しますね。いきます。緊張する、こっちも。いきます、バンされない程度にするから、だからめっちゃイントロだけだよ。いきます。え、待って、緊張する、ちょっと待って、ちょっと一瞬練習もう一回させて。危ない、違うやつにしとった、出そうとしとったのと間違えた。ちょっと待って、いくよ。え、聞こえるぞ、嘘でしょ。いきます。ちょっと待って、もう一回、え、ちょっともう一回いくよ。あ、待って、下手くそ出すの。まあいいや、はい、終了です。聞こえましたか、そのライブ映像のやつを使った。いいですか、キアラって。ね、長いすぎた、もっとね、ちょっとイントロ自分で言うね。タッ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 タ、はい、ここだけ流したかったんでしょ本当は私。まあいいや、ラクーナじゃないよ。もういいや、終了です。はい、これにてニコラブ試験は終了になります。じゃあ答え合わせの前にもう一回だけ全部見せます。これが1番から5番です。次が6番から10番です。そして次が11番から15番です。次が16番から20番です。はい、
まあなんて言うんだろうな、5問ぐらいはあっててほしいな、5問ぐらいはあっててほしいな。メンバーはには全員全部多分分かるはずなんだけどな。メンバーは15問あっててほしいな。19番ノーヒントで合ってる人？ 19 番？分かんない。じゃあ皆さん答え合わせをしたいと思います。半分近く当たってる気もするってすごい、それはすごい。あんちゃんは満点取れるのってあんが考えたから満点取れるよあんが思ったやつを言ってるから。じゃあいきますね、1問目からいきます。1問目、オーディションに合格した日にちは4月29日です。あ、瞳から写真来た、問題かな、解いてくれたやつをあれしたのかな。あ瞳さん正解だ。花どうかな。4月29日です。今覚えた、お、ありがとうございます。当たったって、花さすが。じゃあ2番、合格発表で一番最初と最後に名前を呼ばれたメンバーはっていう問題だったんですけど、一番最初は瞳、そして最後はリサの2人でした。瞳とリサです。じゃあこれ赤で、あ、もう答え書いて、まあ後で書けばいいかな、とりあえずいっか。はい、でした。次、さすが瞳さんも当たってますね。3番、瞳が記者会見で言った一言とは。これは恐縮です、です、恐縮ですって言いました。2人会ってないとダメって。2番、じゃあ 2.5 点あげます3番は恐縮です、です。これは LINE のスタンプにもなってますよね、恐縮ですって。だから結構わかるかなって思ったんです。はい、4番、一番最初にミュージックビデオのリップシーンを撮影したメンバーは、これは野口いおりです。いおりですね。あのメイキングかドキュメンタリーの映像に一番最初で緊張するっていうのが入ってたと思うんですけど、これはいおりさんです。いおりが一番最初で緊張するっていうシーンがありましたね。次、5番、半袖の制服衣装のリボンの2色は何色と何色でしょうっていうのは赤と水色です。てってれ、まあ赤って言ってもまあエンジとか赤とかそっち系だったら OK です。赤と水色です。さあ、ちゃん加点増し号、嘘でしょ、瞳全部合ってるよ今のところ。花はどうかな、青じゃダメ、 OK です、いいですよ、青、水色、赤、エンジとかそこら辺は OK です。じゃあ次いきます。6番、6番合ってるわ、瞳。6番、ファーストのミュージックビデオ撮影で一番最初に元気にバスをね降りたメンバーは誰でしょうっていう問題はマイカです。おはようございますって言ったシーン映ってましたね、結構ね、多分メイキングにも映ってるしドキュメンタリーにも映ってるんじゃないかな。6番はマイカです。次、7番、ウクレレを10年習っていたと嘘をついたメンバーは誰でしょう。諸橋サナですね。7番は瞳合ってますね。さあ、サナですよ。これはファーストのミュージックビデオのメイキング映像、 CD についてるミュージック映像にウクレレ10年習ってたんですよとかいう嘘をついて、嘘ですって書いてありましたね。はい、
だから7番はサナです。次8番、イコラブの初パフォーマンスのステージはどこでしょうという問題で、8月5日の TIFF ホットステージです。私たちはひとみさん合ってますね。これはメンバーみんなわかるよね。8月5日忘れられない一日ですね。すごい大切な一日です。 TIFF のホットステージすごく暑かったですね。でもすごいあれなんで、まあ日付じゃなくてもいいですよ。棋風とかホットステージとかだけでも大丈夫です。8番は。次9日、届いてラブユーのミュージックビデオの黒板の日直はっていう問題、ひとみ正解してます。正解は高松大谷の2人です。ひとみとミリニャでした。黒板に書いてある日直はひとみとミリニャです。はい、届いてラビュー、届いてラビュー、ナータンがセンターだから斉藤かなってちょっとね思った方いたんじゃないかな。大場さん無言って書いてある。花ちゃんどうした？花ちゃん。次10番、ミュージックビデオで大好きだよと言われた人数は何人でしょう。これはね、皆さん何だと思いますか？こんにちは。これね、多分ね、19人だと思います。ひとみ20って書いてある。しかも19って最初書いて20にしてる。これね、19じゃない？私は数えたら19だったんですよ。しかもなんかナータンに聞いたら、ナータンも19って多分言ったから、この前多分19で合ってる気がする。だってメンバーでしょ、まずメンバーが11でしょ、で清掃員の方カメさん13でしょ、で18にした、そうと、あ今どこまで言った、メンバー11に清掃員の方とかカメさん銅像、あと先輩が2人、あと最後の先生、水に落ちた水泳のカメも入ります、方、あと男の子1人、なんか高いところのもの取ってくださってみたいな、そこの多分19だと思います。そう、図書委員の、そうそう、図書室の、あれ合ってますか？多分そうです。最初の清掃員忘れてたって。あでも図書委員の方もこうやって倒れてて、そう多分19です。先生忘れてたって、間違えてナータンも入れちゃった、そこ引っ掛けなんですよね。そう19だと思います。はい、19です。多分次11番、イコラブ唯一の左利きは誰と誰だ、まあ、一人ですね、ノンノです。イコラブ唯一の左利きはノンノです。これもね、結構わかるって方多かったですね。ひとみ泣いた。泣いてる。どんまいひとみ。一人誰入れたのかな ?20 人。最初19って書いてたのにね。のんの。これは結構合ってるって方が多いですね。次。12番。イコラブ大特訓中で、いおりが壊したものとは何でしょう？これは？叩いてかぶってじゃんけんポンってやった時に、こうやって叩く方のねやつですよ。ピコピコハンマーです。ひとみ正解です。ピコピコハンマー様をいおりさん壊しました。12番はピコピコハンマーです。で13番ですね、イコラブ沼のダンス動画でひとみが落としたものとは。これは結構難しかったと思うんですけど、ダンス動画を私がアップしたやつのひとみが最後ポケットから落としたもの、これは櫛です。髪の毛を解く櫛ですね。そうリップって方ね結構ね多いと思うんだよね。櫛です。これは13番櫛が正解です。はい、そう瞳がよくマイクにしているものなんですよ櫛は。そうミュージックビデオ、ミュージックビデオじゃない、レコーディングの映像とかでもさ、なんかこうやって櫛持ったり、よくひとみさん櫛持ってますね、マイク代わりにしてます。14番、ミリニャと私が成人式で着ていた振袖の色は。
これは地元のねそれぞれの成人式、くしゃみでそう。やばい。マジ何回目？ウケる。やばい。アンは赤で、ミニニャは緑系ですね。まあ黄緑なんですけど、まあ緑とか黄緑とか書いてる方はオッケーです。アンは赤です。ああ、喉が痛い。はい。ミニニャはまあ緑系の答えだったらオッケー。アンは赤系の答えだったらオッケーです。はい。瞳泣いたーって。15番、あ、これですね。問題はフルグラウィダインゼリーを見てイコラブメンバー全員が思い出すこととは何でしょうっていう問題だったんですけど、あ、じゃあこれも 2.5 点差し上げます。どっちかって言ったら、さあこれはですね、答えは合宿です。合宿、合宿、瞳正解です。合宿です。花と花さんどうでした？サナさんどうでしたかな？来ました。お、当てたっぽいですね、花。はい、これは合宿ですね。本当に合宿の朝はフルグラを絶対みんな食べ、結構食べてて、でもなんかウィダインゼリーもすっごいあって、お、当たった方意外にいるやん。で、あのウィダインゼリーをすっごい大量にいっぱいあって、もう冷蔵庫にもずっとあったりして、合宿のそのなんだろう、泊まってる方にもあったし、そのあの噂の体育館みたいなダンス踊ってる時もずっとウィダインゼリーがそばにあったんですけど、なんかもう食事どころじゃなくって、なんか全然食事の時間とかはあったんですけど、けどもうなんかあんま食が通んなくって、なんかウィダインゼリーならスルスル通っちゃうっていう。何味だったかな、紫とか多かった気がしますね。そうなんです。で、全くスポンサーじゃありません。ウィダインゼリーです。たくさんありました。いっぱい飲みました。普通になんかお弁当食べなさいって言われるけど、お弁当、スタッフさんはお弁当を食べなさいって言ってくださるんですけど、なんかもう疲れすぎて、もうウィダインゼリーの方が喉を通るっていう話です。これは合宿でした。はい、次16番、ダラン、登山で一度は下山するかもとなってしまったけど諦めずに登り切った頑張ったメンバー2人は誰でしょうっていうことなんですけど、答えはリサとナータンです。渚リサの2人です。これも結構わかるかな。ネモステレビのね、企画で赤岳に登山した時にすごくいろんなドラマが生まれたんですけど、それでその登山の方にナータンとリサどうしよっかってなった時に、まあ、メンバーでも話し合っていろいろとたくさん泣いて、でも最後は登り切った頑張った2人は誰でしょうっていうことでリサとナータンでした。次17番、セカンドのミュージックビデオでノンノのリップシーンで下に降りてノンノの目の前で応援していたメンバー3人は誰でしょう。これもすごい最近の、あの一番新しいあれだったのでね、あのドキュメンタリーの映像だったので分かる方が多かったんじゃないかなって思うんですけど、サナとハナとショウコの3人です。サナとハナとショウコの3人ですね。そう、本当は上のあの階段で応援してたメンバーも答えてもらったら面白いかなって思ったんですけど、一瞬映ってたからけど、まあさすがに難しいかなと思ってやめました。ちなみに上にいたメンバーはナータン、アン、ヒトミ、リサかな、で階段キアラ登ってたかなみたいな感じでしたね。サナとショコならどうしたらいい。じゃあ一人会ってたら1点、じゃあ花、例えば花とショコとサナだから、まあじゃあ一人会ってたらじゃあ2点にして、2人会ってたら3点で、3人とも会ってたら5点あげます。サナハナ証拠ですね、これは。次18番、ピンクエンジェルは誰と誰。これは結構簡単ですね。斉藤渚と斉藤キアラの
子供組、中学生2人組のピンクエンジェルですね。ピンクが大好きなキアラとナータンのことです。この前もねツイッターに載ってたからね。1問5点です。そう、斉藤キアラ、斉藤なぎさ、ピンクエンジェルです。これは簡単だったかな。次ですよ問題はそう、これもねみんな、高松ひとみさん19番空白でございますねはい、これ知らない人いない、本当。じゃあ計算皆さんしますか次が何問、次、あ、合ってる方いる、あ、でも結構合ってる、え、合ってるじゃんみんな、え、調べたの、え、すごいじゃん。だってひとみさんもう答える気さらさらないよ、適当になんか数字書いてもないよじゃあまず出席番号でいきますか。出席番号誰からだ、エミリか、ミリアが3月15日で15年、15足す、次が、次誰だ、ハナ2月4日で、リサ8月11日だから、今は15足す15足す4足す11はいですね。電卓ツイッターに書いてあるっけ、嘘、カンニングダメ2月4日、まあいいや、イントネーション、はい、次、3人言ったから、キアラが11月26、これはもう私はすごい、あの、私の家族で11月26がいるのですごい最初に覚えました。で、ナータンが7月6日、だから26と6を足してください。はい、で待って、あの誕生日じゃなくて出席は分かんない、ミリニャ、ハナ、リサ、キアラとナータンやったから、マイカかな、マイカ1月21です。マイカが1月21日だから21を足してください。で、あと誰だ、もう出席番号分かんない、マイカ、ノンノ、佐々木、うん、ノンノが11月6日これは11月生まれ、私も11月生まれだから、まあ3人とも分かりやすいんですよね、26、6なので、はい、次ノンノでしたね。で、次がひとみ1月19日、これはもうひとみさんずっと自分の誕生日、あの、すごい大好きな方なのでもうずっと高松はずっと言ってましたので19を足してくださいねで、それに翔子が7月9日99続きだったんだよって覚えてたんだよ私、7月9日が翔子ですね、翔子ちゃん誕生日大好き問題、そう、誕生日、そう、ひとみと舞香1月生まれなんですけど、2人はすごい誕生日が好きで、なんかもうずっと1ヶ月ぐらい前から言ってるんですよ。そう、次ショコ言ったから、いおりが4月26かな、4月26だから26を足してください。そう、いおりが一番最初なんですよ多分、4月だから、4月だから、で、サラが8月3日で、私が11月30だから、8月3日の3と11月30の30を足して、指原さんが11月21だから21を足して、多分全部合計すると197になるはずです。はいはい、終了です、イエーイ。多分これをやったら197になると思います。だから19番は197です。じゃあラストイントロクイズは、ようこそイコラブ沼でしたこれは私が下手くそでしたね、出すの。イエーイ、はい、ようこそイコラブ沼のチャッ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 、はい、キアラの声がめっちゃ入ってたね。
ちゃちゃちゃキアラじゃないの、違います、ちゃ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 のやつですね。まあイコラブ沼でもいいよ。一つ5点です。皆さん何点ですか？53点、意外に取れてるやん。70点、さあつん12問、あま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 あでもってことは60点、ファンの方より下やん。70点の人結構多いやん。リトルチビ問題出ないよ。ティフだけど正解、うんティフ正解です、いいですよ。おお結構意外に思ったよりみんなあれやん、取れとるやん。刺し子店って瞳2問だから18も合ってる。瞳2番の答えも一回言って。2番、2番はひとみとりさです。一番最初に発表されたのがひとみで最後はりさです。はい、満点いるのかな、いなさそう。87.5点。花87、あでもやっぱ高い。77.5、意外にみんなもうちょっとなんか取れてないかと思った。よかった。満点の自信しかないとか言ってごめんなさい。待って、タワー誰ですか。さしなゆいさんありがとうございます。ちょっと待って、あれ紙がいない。ペーパーがいない。え、どこ行ったの。え急に行方不明、急に行方不明なんだけど、待って待って、 あったよいしょよいしょ。ありがとうございます。ありがとうございます。さしなゆいさん、ありがとうございます。タワーありがとうございます。めっちゃいつも本当にありがとう。はい、でこれでイコラブの試験は終了です。はなちゃんはまあリトルチビってもう言っちゃダメ。絶対言ってくるけど、はい、え、なんかこれでオタやめるとか違うから。失格じゃないから。ひとみさん2問間違いですね。ノーベンだったの磯彦、そなつの追試本当にプチチビでって。でもこれでまたイコラブのこと知れたでしょ、なんか知ってくれたかな。サナ13問らしい。メンバーまあでも10半分以上は定期的にやってほしい。やりません。追試もない。
だってみんなが、だってさもうオタやめるとか言うんだもん。だからもうなんかちょっとやりたくなくなった正直。もう終了します、本日で。もうネタ切れです。いやスネタのみんなだから。だってめっちゃみんなさ正直あんは途中心折れたからね。本当になんか嘘でもさめっちゃみんな言ってくるからさ、まあ、今日エイプリルフールだけどさ、エイプリルフールもさ午前中で終了らしいから、正直ねまだ問題はねいっぱい出せるのはいっぱいあってね、まだネタはあったけどね、なんかちょっと正直途中私心本当に折れたから、だからちょっともうやんないと思う。でもこうやってなんかメンバーが一生懸命答えてくれたりしたからちょっと私は頑張れたんですけど、本当になんか本当に結構コメントめっちゃみんなもうなんかやめるからやめるとかなんかちょっとあれだあれかもとか言うから、なんか正直ちょっともう途中やめようかなって思いました。だからちょっと嘘でも言わないでほしい。全然なんか別になんか点数取ってほしいとかじゃないし、なんかこれで知ってくれたらいいなっていうのと、なんか前 AKB さんのセンター試験があって、まあ、ノリでやろうかみたいなねなっただけだから、なんか結構問題ガチで考えたんですよ、結構ガチで考えたんですよ、全部 MV とか見直してドキュメンタリーもメイキングも見直してなんだけど、まあちょっと難しかった、難しすぎたのかなってちょっと私も反省してるんですけど、金ちゃん10個もありがとうございます。待ってノブさんとかゆかりんとかもう本当に皆さん、さすらいさんみんなありがとう、ギフトありがとうございます。いや怒ってるんじゃなくて、なんかそうやってめっちゃ言われたから正直ちょっと心折れてたの。はい、1万人いきました、イエーイ。イエーイ。もうな今日エイプリルフールだしね、しかもいやちょっとガチで多分もうやんないと思う。だって結構言う、だってさもうだからさちょっと一瞬本当にねマジやめようか思った。なんか本当になんかだから別に今回だけじゃなくて、なんかそうやってショールームとかでメンバーの前でイコラもうなんかイコラブのファンやめるとか、なんかもうそういうコメント本当しないでほしい、メンバーに、別に私にとかじゃなくて、なんかでもそれはアイドルみんなにだと思うよ。なんか嘘でもちょっとイコラブにはというか、あんなんだろうやめてほしいなって思った正直。なんかそうやって思ってるって本当に思ってるって思ってないけど、もうやばいけど、でも本当に悲しいの。だからそうだからなんかそうメンバーにもだからそういうこと絶対言わないでほしい。なんかもし本当になんか本当に他のアイドルさん好きになっちゃったり、他の好きになっちゃうのはしょうがないんですけど、だからあれだけど、わざわざショールームとかで言わなくていいから。だからやめて。もう楽しい会のはずなのにごめんなさい、本当に本当にごめんなさい。でも本当にメンバーにショールームとかでそういうことも絶対言わないでほしいから、そう、いやなんか私も結構ガチでやっちゃったから申し訳ないなって思って、途中からなんかこんなに難しかったのかと思ってすごい反省してるんですけど、そうだからまあ楽しくいきましょう、ごめんなさい。DD は全然嬉しいですよ、そう全然大丈夫。いやでもこうやってまた新しく知ってくれたし、なんかまたなんかミュージックビデオとかドキュメンタリーとか見直そうって思ってくれた方がいてくれるから、それはそれですごく良かったなって思います。
勉強不足とか全然なんか本当に思わなくていいから、本当に本当になんか楽しんで、まあ適当にノリでやってもらえたら全然いいので、本当にごめんなさい、勝手に私がタワー待って2本しかも、ごめんなさいこんな終わり方で。秋山さん、のぶさん、ありがとうございます。もう私がこうなるとこうなっちゃうんだよね、申し訳ない、ごめんなさい、本当に申し訳ない。ありがとうございます。待って、絶対今1個増えた、もう本当にストップ、みんなストップ、マジでストップ。しんしんさん、しんしんさん、ありがとうございます。ありがとうございます。お腹痛い、笑いすぎた大丈夫ですか、ありがとうございます。秋山さん、のぶさん、しんしんさん、そして最初は寿司のゆうさん、ありがとうございます。ごめんなさい、本当になんかごめんなさい、こんなんになって。でも別に今回の問題が解けなかったから全然コラブのファンじゃないとかそういうのないから、本当になんかそれだけは思わないでください、ごめんなさい悪ノリね、オッケーそう信じてます。まあなんか私が勝手になんかショールームのネタとしてなんか毎日同じ雑談してても面白くないしと思ってなんかやったただの企画なので、本当になんかしかもあんだけ考えたし、そんな別にメンバーとかなんかなんだろう、全体コラボ全体のとかでもないので、本当に本当にネタなので、あの気にしないでください、私のただのショールームのネタだったので。そうメンバーもすごいツイッターとかで告知してくれたり、サナとかもショールームしながら見てくれた、やってくれたり、なんか本当になんかありがとうって感じで、本当にありがとうございます。もう泣いてませんよ、大丈夫です。まあまた何かいいなと思う企画があったらやっていくので、飽きずにショールーム見に来てください。なんか本当になんか常に私一日の出来事を話しているか、ショールームでただ雑談してるか、まあ、コメント読んだりなんだろうな、なんかそういうことしかしてないなって思ったので、なんか本当に何か面白いやってほしい企画とかあったら全然リプとかで教えてくれたら、できそうなのあったらもちろんやるし、でまあ日にちが時間とかあって気分があんな気分的にあれだったら、あのアントークやったりもするし、なんかそんな感じで、もう本当ごめんなさい、私のしょうもない感じで、でもなんかこれを機に私たちのことをまた新しく知ってくれたらいいなって思いますので、今日は見てくださってありがとうございました。もうこっから楽しく行こう、楽しく行きましょうか、本当にイコラブ試験終了です、これにてありがとうございます、ありがとう、コメントが優しくて本当に嬉しい、ありがとう、ありがとう、ありがとうございます、ありがとう。振袖は自分で着たい色を言いました、希望だけ言いました。楽しかったよって言ってくれて嬉しい、めっちゃ手動投稿してるじゃん、チェ100受け取ってってしゅんちゃん、今日でイコラブ愛深まったよとかありがとうございます。てんちゃんもありがとう、瞳に電話しなってありがとう、もう大丈夫です、もう元気、もう元気っす、もう元気っす。なんかごめんなさい、なんかもうね、楽しいショールームの企画って感じでハッピーって感じだったのに本当申し訳ない。よし、もう大丈夫です、
回答用紙送った、後で見ますね、みんなのチェックしますね。じゃあ待ってタワー来た、今絶対ピョンピョンってなった。リュイちゃんありがとうございます、ありがとう、今日見えたよもちろんありがとうございます、もっとイコラブのこと愛すからって、ありがとうございます、嬉しい、その言葉が安心します。これからサードも出るし、善悪とか怖悪とかも始まるし、団結しましょう皆さん。りゅうちゃんありがとう、ありがとうございます。星が尽きた、全然大丈夫よ、気持ちで十分です。見に来てくれてありがとう、イコラブ大好きって。本当にサードこれから始まるので、うん、なんかなんだろうな、サードやっぱりまあファーストセカンドっていうあって、すごいなんだろう、すごいなんか最初からすごいファンの方もいっぱい聞いてくださって、すごいいろんななんだろう、テレビとかにも出していただいたり、ラジオで流してくださったりして、すごいなんかありがたくって、だからなんかサードはもっとファーストセカンドより上目指さんといけんし、そうだから頑張りたいなって、いろんな方に届くようにしたいなって、もっともっとファーストセカンドよりも、でやっぱファーストセカンドの時よりも知ってくださってる方はもちろん増えてると思うので、その方々をちゃんとイコラブ沼に、イコラブ沼に連れてこられるように頑張ります。タワーだよタワー、ポークたまごさんありがとうございます、ありがとうございます。待って、生そば森尾さん、花丸さん、しげちさんとかいっぱいありがとう、かんちごろさん、ズズズーマさん、ゆいさんもお花10個とか、花丸さん、ぐいさん、ズッキーさん、ディーバさん、日清月歩さん、ポークたまごさん、ゆかり、さすらいさんとか、本当にギフトたくさんありがとう、広島のゆしりんさん、さしのゆいさん、かんちごろうさん、しげちさん、みんなありがとうございます。はパクパクさん、梅さん、りんちゃん、ありがとうございます。元気だよ、もう大丈夫、本当にごめん急に。待って、ポークたまごさん、ありがとうございます。 DD でもアンズに入れますか、うん入れるよあもう DD だから、ありがとうございます。ポークたまごさん、桜10個ありがとう、みやさん、ゆきいちごさん、はじめまして、やばい初見センサー反応しだした。おいらお誕生日なの、ポークたまごさん、お誕生日にタワーありがとうございます、ありがとう。待っておめでとうじゃん、そんなはお誕生日おめでとうございます、ポークたまごさん、ハッピーバースデーです、イエーイ、おめでとう、ごめんねこんな配信で秋山さんありがとうございます。受験センサーピコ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 ハンマー私は壊しませんおめでとうございます。振り袖あんちゃん綺麗だったなって、りゅうちゃん嬉しい、あテロップ確かに終わりだからテロップ消そっか。ももしょうごなで泣かないで危険センサー反応しちゃった。テロップ
ロープ消去、バイバーイ。あやすけ泣かないで。もう大丈夫です、ごめんなさい、もう元気だから大丈夫、本当に。ありがとう、本当にみんな、画面が広くなった、本当に優しいですね。なっちゃんタワーね、もう本当にみんなありがとう、ごめんな、本当に本当にもうほんまに気持ちだけで嬉しいです。なっちゃん、なっちゃん元気出してってありがとう、もう元気だよ、なっちゃんありがとうございます、なっちゃんありがとう、タワーありがとう。大コラボ試験やってね、それはちょっと考えとか。全員が100点取れるやつにしようか。待って、もう待って、本当に本当に本当にね、タワー本当にストップだよ、配信終わんなきゃなっちゃうから。増えちゃった、増えた、ゆいさんしかも2本目じゃないですか、本当に気持ちで十分ですよ、ありがとうございます、本当に本当に、さしなゆいさん本当にもう元気だからもう大丈夫だよ、ありがとうございます、ありがとうございます。もうやめときます、ありがとう、気持ち本当に嬉しいです、ありがとうございます。握手会行くから元気出してなって、ありがとう、なっちゃん投票なのですか、今日あったけどもう会いたいもんってね、やっぱライブって楽しいなって思った、なんか今回今 AKB さんとか HKT さんとかいろいろと単独コンサートされてるじゃないですか、でそういうのとかの画像を見たりして、なんかペンライトがキラキラ光ってるのとか見て、なんか私たちはもちろんまだまだだし、あんな大きなステージにを埋めることはまだできないし、まだまだあのステージにはだいぶ遠いっていうのは分かってるんですけど、でもすごい憧れだなってすごく思って、なんだろう、そうだから素敵だなって思って、それがなんか今日なんかなんだろう、もちろん全然違う、なんだろう、まあ、規模はね違うかもしれないけど、でもこうやって今日とかもすごいたくさんファンの方が来てくださって、ペンライト持ってくれて応援してくれて声出してくれてって思ったら、すごいそれがすごい嬉しくって、なんか早く全額がしたいなってすごく思ったんですよ、なんか本当に本当に、だから早くステージがしたいなっていろいろ思った、なんかステージがしたいなって思った。だから今回はこの1年はすごい、こうまあ去年デビューして、でもまあまだ半年、デビューしてからは本当半年とかしか経ってないんですけど、でもこのこうやってたくさんいろんな経験をなんかなんだろう、なんだろう、積ませてもらってるんですけど、でも今年はもっと大きいステージに立って12人でなんか盛り上がるライブとかしたいなって、いっぱい夢膨らむんですよね、なんかそういうすごい濃い 半年だったけど、今年はもっともっと濃い半年にしたいなって、なんかツアーじゃないけどホールとかライブ会場とかでライブして、なんか客席になんか投げたいなとか、客席に行きたいなとか、トロッコ乗ってみたいなとか、なんかペンライトで一色になってるペンライトとか、いろんなカラフルになってるペンライトが見たいなとか、
もう連続でライブバーってやりたいなとかいろいろある思うことあるんですけど、なんかかっこいいじゃないですか、花道とか、そうボール投げたいとか、なんかそういうのとかすごい憧れてです。そういうのが今ツイッターとか結構見えるから、昨日とかも HKT さん SKE さんのライブがあったりで、そういう映像とか画像とか見てるとすごいなんか素敵だなって、すごいそこまでのたくさん辛いこととかはもちろんあったと思うけどなんかファンの方とメンバーとなんか本当に一体になってる感が本当にすごくって、だからいつかイコラブも同じぐらいの景色とか見たいなって思ったから、そう本当いろんな夢が広がるんですよね。そういうのを見てる、やっぱ見ちゃうといいなってめっちゃ思うんですよね。ね、紅白目標ってね、本当にいろんな目標はいっぱいあるんですけどね。水鉄砲お願いってね、やりたい、うちは作るってありがとう本当にサインボールとかね、やりたい、本当にやりたい、いろいろやりたいんですよね。しかも多分なんかイコラブって撮影 OK じゃないですか、結構だからそういう時も撮影エリアとかがあって、なんかこうチームエイトさんとかも撮影 OK の曲とかあるじゃないですか、でそういうので行ってなんか撮影してもらってとかあったりするのかなとか、すごい勝手になんか妄想しちゃうんですよね。バイクで登場か、結構なかなかのもんですね。もうなくなっちゃったそうなんですよ、撮影エリアに水鉄砲ってもう終わってるやろそれ、亀子さん泣くで泣きますよねそれ。バズーカーでサイン入り T シャツいいですね、いいですね、いいですね、本当に亀子の歌って、亀子のみんなも声を出して沼から登場ね、え仕事休みますって言っちゃってるしシルフィードさん本当にクライマックスで花火上げて、なんかもうこんな妄想してもいいのかって思うぐらいだけどね、素敵ですよね本当にね。ステージ裏をチャリで暴走爆走かね、えいろいろ夢は膨らみますね。仕事辞めちゃダメです、たくさん辞めちゃダメだよね、夢は膨らむばかりですけど、それに近づけるようにね、12人で頑張んなきゃね。だから本当に最近本当にステージとかあんまなかったから寂しかったんですよね。だから早く、でもメンバーみんな言ってるんですよ、ステージとか握手会いっぱいしたいって、早くしたいよって、めっちゃみんな言ってる。握手会もしたいし、告白したいし、早く。そうでも告白すると泣いちゃいそうになるんだよね。早くライブもしたいし、埼玉スーパーアリーナか、夢の夢の夢ですね。でも埼玉出身のメンバーもいるしね、花とかキアラとかもかな。告白で話そうって、話しましょういっぱい。え違うな、コアクさなんか泣かしてくる時あるやん、ファンの方がとかさ。一番最初のコアクの時もコアク中は泣いてないんですけど、あのドキュメンタリー映ってたじゃないですか、コアクの終わった後になんかショールームでとか言ってる私が、そういうのとか。あキアラ栃木か、間違えた、そうだキアラ栃木だ、広島来てほしいってね、地元でも。やっぱ地元ってのは特別な思いはめっちゃやっぱありますね、本当に。えなんか違う、なんか辛いことを言われるんじゃなくて感動のこととかを結構言ってくださる方がいるんですよね、怖くとかって。だから怖くとかはたまに泣いちゃいそうになるんですよね。けどそれはすごいみんな一緒だと思う、メンバーみんな。アニャ元気って、元気ですよ。アステールを前に、そうですね、広島のアステールプラザっていうホールがあるんですけど、確かにそこの大ホールを埋めたりできたら
すごいなんか嬉しい、なんか思い出の地なんですよ。私が小学3年生からずっとそのステージに半年に1回立ってきて結構だったりして、もう楽屋とかももうめっちゃ覚えてる、路線、線路、線路、楽屋の動線かとかも覚えてるしそう、そういうのとか。まあでもアステールプラザとは限らず、そうやっぱ地元っていうのはすごい、なんか地元の友達だったり家族とか親戚とか習ってた先生とかたくさん広島にはなんか感謝してる方とかいっぱいいるから、なんか今イコラブとしての自分の姿も見せたいし、みんなに会いたいそう、でも広島にももし広島でライブあったら東京だけど行くねって言ってくれてる方とか結構いるから、なんかすごい嬉しいなと思うんですよね。本当かな、みんな本当に来てくれるのかな。よっちゃんいつ終わる、寝なきゃっていいよ寝ていつまでやるんだろうね、私わかんないけど。ねえ、凱旋とかいう言葉使ってみたいわ。1万2000超えとる、やば、嬉しい、うん、地元すごい自分大事なんですよね、大好きなんですよね。そうだからカープとかサンフレッチェっていうのも多分うるさいと思うんですよ。今日もカープ勝ったとかサンフレッチェ勝ったとかすごいうるさいと思うんですよ、ごめんなさいそう、うん、私の言えるとこなんですよね、ここが。言っちゃう、言っちゃうんだよね、ごめんなさい申し訳、許してほしいわ。ちょっと言わせて、地元愛、地元好きやねん、好きやねんとか関西そう、乃木坂さんサンプラザでやってた、見に行きましたよ。花がツイッター即席イコラブ試験っていうのしてくれてる、ありがとうございます。ミリテのツイート見て、何ミリニョ、安定に可愛いじゃないか、安定に可愛いんだよ花ちゃん優秀。そうなんか、あん時々関西弁入るってよくメンバーに言われるんですよ。だからなんかメンバーに広島弁は関西弁って勝手に多分思ってるメンバー多くて、なんか勘違いされちゃってる、申し訳ない。そうなんか近い、なんか関西弁と近いって言ってる、言われるよく。イントネーションね結構違うよね。エセは怒るでって怒られるわ。そう関西の方はね厳しいからね。そうでも使っちゃう、ニャーニャーコンビミリニャでも私なんか広島にいる時から伊勢関西弁っぽいの使っちゃうんですよね、ダメですよね、ほんとすまないすまぬ、よいしょ。明日目腫れないって、どうしよう、明日目腫れた、でも大丈夫だよ、目こすっちゃいけないんだよ目って、泣いた時多分ね、だから大丈夫大丈夫、明日目腫れたらもう知らない横浜ね、今日横浜行ったわ、翔子もねすごい横浜散策とかしてるよ。そうまだお風呂入ってない、俺らのせいって違う、私が勝手に泣いたんですね。花粉ひどかったね今日、めっちゃメンバーも言ってた、私今ショールームで5回ぐらいくしゃみしたしね。制服のはるたん、あんちゃんう
コラボ、そうなんですよ、カオさんいないんですよね、マイカと私の間いないんですよね。そうそうなんです、花粉で泣いたんですよね。え、今日結構花粉あったよ、多分メンバーめっちゃ言ってた。制服の春太久しぶりにありがとうございます。そう、花粉の涙だよ。マイカちゃんが一番関西近いね。うん、かな。うん、あん、ん、どっちが近いの、あんとマイカ中間、ちょっとよくわかんないですね。顔洗わないと、まずメイク落とさないと。キモフレ舞台通じてイコラブ好きになって嬉しい、セイジさん嬉しいね。今度次もうちょっとしたらキモフレのイベントもあるからね、ぜひ来てくださいね。マイカだろ近いの、あ、マイカなの、マイカか。あ、あやき、お花見してないよ、したいんだけど花粉がさ。でも桜めっちゃ見るよ今日も、てか来てくれて嬉しいんだけど。アニュシュキラスクさ、四国は関西に含まれないじゃない、四国は四国、中四国とか好きじゃけん、りゅいちゃん好きじゃけん、たくさんも言ってくれてるじゃん。夏の舞台もめちゃくちゃ楽しめてね、ドキドキしますね、2つ目の舞台。長時間配信ありがとう、長時間でしょ。アンが長時間って一回言っちゃったからな、いじってんでしょ。あ、持ち心に反応してる、ももしょうご、アンナウイ嬉しい、ウイみんなのことがウイじゃけん。広島は中国地方、嬉しいです。ひでちゃんさん、はい、せーの、アンナのことが好きじゃけん。ありがとう。広島と岡山ごっちゃになるの、ぶち好きじゃけーって言ってくれた、てんちゃん。長時間好き好きあんちゃん、うん、ジョニシュンさん、久々に声と試験全然わからんかったから動画見返すねって、え、試験受けてくれるの、めっちゃむずいらしいで。ダイヤウルフに会いに来て、山ちゃん、アンナのことが大好き、さしなゆいさん、好き好きあんちゃん、ももしょうご、りゅいちゃん、ゆかりん、あゆい。あ、大好きのことか、あ、好き好きリトルチビ。ヒモフレイベント行きたいですって、嬉しい。サナツンがいい問題作ってくれてありがとうって、え、言ってくれたの、優しいかよ、みんな優しいかよ、ほんとねえ、サナが優しい、ありがとう、ありがとう。今日の子供可愛かったね、あ、ピカチュウね、来てたね最後、可愛かった。優しいサナツンが言ってくれたの、そうやって優しい。サナリサも見てたって、リサ解けたかな問題。でも本当もう言わなくていいから、もう本当もうやだやだ、今日の泣いてないから、もう笑顔だから大丈夫です。ピカピカピカチュウ。ピカチュウのモノマネってきたから、第2弾はちょっと考えます、考えとく、わかんない、今はわかんない。似てないぞ、だって似てる、どっち似てる、ペカペカペカチュウ、また泣いたのって、泣いてないし、あやき、あやき姉ちゃん。意外とクオリティ高い、本当に、ほんまに嬉しい。メンバーのモノマネですか、リサが得意ですよ、得意、違う、サナが得意なんですよ、リサは本当私のことディスってるから、あの子なんかアンのモノマネして、なんかサードの曲もなんかアンが歌ったら
こう歌うだろうなっていうのを歌ったらしいんですよ。歌ったってスタッフさんの目のなんか前で歌ってみたらしいんですよね、普通に。そしたらなんか似てそうって言われたらしい。セカンドもめっちゃ僕の効能とかあんにゃくととかなんかすごいリサ真似してくるんですよ。でなんかそうやってそう、え似てないって言ってくるんですよ。そう違う、おもらしじゃ全くないんですけど、そうなんかサードのそのしかもアンが歌ってるのを聞いたわけじゃないんですよ。なのになんか妄想でアンだったらこういう声を出すんじゃないかっていう声でなんか歌ったらしくって、そうしたらそうサード情報って全くサード情報とはなりませんけど、サード情報はもうちょちょ、ま、もうちょっと待っとってください。え似てないって。そう今日はね卵焼きとパセリとふなっしーって言われたしね。ミリテのモノマネやって、ミリニャ、えミリニャのモノマネなんだろう、えミリニャなんだろうね。ミリニャはね写真撮ってあげる、ほんとありがとう、ほんとありがとう、ね、撮ってあげる、アナも撮ってあげるからどうですかこれミリニャのモノマネ。ミリニャが写真をなんか撮ってくれて本当にメンバーに感謝しているとき、ほんとありがとうみたいな、ほんとありがとう、アナも撮ってあげる、ね、撮ってあげるから行ってみたいな、こんな感じ全然似てないわ全然似てない。あセクシーカメハメハか、それでもアナはやんない帰りたくなってきましたわ。いじられてますやんって、いや全然いじってないよこのレベル。どっちかといったら私の方がいじられてるから本当に。そうだから見たことないからちょっとみんなに提供しといたこのミリニャを。そうえ本当ありがとうみたいな、えごめんねありがとうみたいな写真撮ってくれた時とか、え本当ごめんね、もうごめんもう一回撮ってって言ってくれめっちゃ可愛いの、めっちゃ可愛い。そうそう可愛いでしょ、すごい感謝してくれるの。そうそう、でもすごい私もすごいミリニャのインスタすごい好きなのね。だからすごいなんかこう私もずっとミリニャのインスタ見てるから、なんかいやちょっとここの景色微妙とか、いやここの後ろ嫌だわとか、なんかちょっと自分も思うのね。だからそしたらミリニャもやっぱりそうだよねみたいになって、そうそれでなんかすごいなんとなくわかるんですよね。ちょっとだけミリニャのセンスまでは全然たどり着けないんですけど、なんとなくなんかわかるんですよ。だからなんかそうそういう時なんかそういうのがあるんですよ。ミリニャのインスタとか結構もうめっちゃ好きで毎日見てるから、そうだからだからすごいミリニャインスタ頑張ってるからもう全然写真撮るよって感じなんですよ私からしたら。でもすごい申し訳なさそうにミリニャもしてるから全然いいよって思って、そう映え探し一緒にするの好きなんですよ。そうしかもなんかミリニャちゃんとなんか私がなんか例えばメンバーがミリニャのこと写真撮ったら絶対になんかもうほんと時間ギリギリでももう撮るからって言ってすごいメンバーのことも可愛く撮ろうとすごいなんだろう角度を探してくれたり、誰々ちゃんはここの角度が自分的には好きだなって言ってくれたり、いろいろ加工のことそのキラキラのつけ方とか教えてくれたり、すごいインスタに載ってたと思うんですよ。でもミリニャのその加工の仕方みたいなあったじゃないですか。そうそういうのとか教えてくれたりするから、でもすごい申し訳なさそうにね言ってくれるんですよっていうお話ですよ。人参の合成ぜひ教えてあげたい。え教えましょうか皆さん、画像に肉じゃがに人参入れ忘れた時の、入れ忘れてないけど入れ忘れた時の人参の合成法なら私が絶対教えてあげるからね。インスタグラムなんかほんともう人参しか載せませんよ、もうやらんはずいわもうやめて、もうミニネに言わんとってやねえ本当に。明日早いの梅ちゃん、疲れ、見てくれてありがとうございました。映えは本当難しい、14000人ありがとうございます。
なんで苦手なもの乗せるのって。なんとなく違う、人参ね食べれるんですよ。そう、また肉じゃが見たい。あ、ぜひもう私のツイッターを見返してください。肉じゃがちゃんが出てきます。モノマネもらっていい？どうぞどうぞ。人参克服したらって、それより人参確かに映えるよね、オレンジ。確かに人参美味しい。うん、食べれる人参もあるんですけど、てかむしろ食べれるんですよ人参。てかどんな人参でも食べれるんですよ。けどわざわざなんか入れたくなかっただけ。そんなにさ、肉じゃがの話で人参で盛り上がれる人いないと思うわ。僕の山本アナのモノマネいりません。大丈夫です、しゅんちゃん。人参映える。ずんだ餅の写真撮ったけどちょっと載せてない。え、大きい人参もね食べれますよ私。ルーちゃん食べれないの？本当に。え、人参食べると可愛さが増すらしいよ。本当ですか、サーベルポンさん。信じますよ。キャロットはヘルシー。まあね、野菜だ、野菜。人参のぬいぐるみは本当にいらないわ。大谷さんが取った人参美味しく見える説。そんな説あるの？カレーの人参全然食べれます。本当に食べれる。むしろ全然食べる。むしろ全然食べる。うん、本当に。ね、思った。 AKB さん52枚目のシングル披露したんですよね。超気になるんですけど、指原さんのスタイル良すぎて本当に尊敬。本当に。あ、人参ケーキあるよね、知ってる。人参食べると人気増えるの？人気、人参だから。信じるよ私それ。ほんと、もういいよ人参の話。いつまで人参の話してんの？ほんと、人参の話でここまで話せるアイドルなかなかいないと思うわ。はい、そうそう、終了しよっかな。とか言ったらもうあと15分じゃん。もうやるか晩まで。泣いたお詫びしよ、泣いたお詫び。別に違うけど、違う、嘘。じゃあ最後もう晩までやろうかな。でもね、超絶リップクリーム塗りたいんだよね今。バーンまでいいよ。でも全然寝て、ほんと人参みたいなしょうもない話しかしないから。えっ、やばい、リップクリームが寿命じゃん。でもこの前買ったんじゃ。今日の会場あんず多くて嬉しみ。ほんと嬉しみ。お風呂を入りながら見る。水没させちゃいけんよケロちゃん。でもさ、ちょっとツイッターさしながらしてもいい？12時になっちゃうからさ、サラとか花とか書いてくれてるから引用リツイートとかしたいからさ。人参味じゃないし、ちょっとさ、いい？ツイッターしながらで。違う、これ何も色ついてないやつだよ。セブンやけん水没しても大丈夫。さすがっすね、A4 って。ありがとう。お花と、お花とおさな。サナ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 、無言、色っぽい。
もう私も携帯本当に変えなきゃ。本当にちょっと待って、おやすみなさい。おやすみなさい。話したいことたくさんあるの？しげっちさん、ワクワク。ポニーテール、今日ポニーテール。てかあれしていい？これ一応さ載せよっか、ツイッターにね。せっかくやったからさ、じゃあそれちょっと写真とか撮ってもいい？撮ってさ、12時までにさちょっと載せなきゃだからさ、本当に。はなちゃんリトルチビ言ってくるのかな、どうでしょう。よいしょ、これを今から4枚に合成して載せようかなって思ってます。せっかくだからね。カシャ、タラーン、オッケー。合成できるんて、え違う、なんか4枚の写真をピョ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 って感じ。今日担々麺私ももらいましたよ。でもね辛いって言ってた。ちょっとでもちょっと食べてみる。え待って、最悪転換せんといけん。転換じゃない、な反転、反転じゃない、なんか見返してやまないでねって。優しい、大丈夫だよ、やまないよ。もう大丈夫。間違えた、反転じゃない、なんかこうやってピコってせんといけん。回転、そうそれが痛かった、回転が痛かった、それや、回転が痛かったんです。で4枚に合成します。4枚を1つにします。たくさんジャンプしとったねって、もちろん、もちろん。1,2,3,4,5,6,7,8 OK。何乗せようかな。何乗せようかな。写真選び中。ほんと何にしよう。12人で写ってる写真がいいな。悩む、どれにしよう。あと10分、あと10分、あと10分、どれにしようかな。めっちゃ昔を遡ってるんですけど、どれにしよう、どれにしようかな。舞台の日のにしようかな。
まあ、でも全員映ってないかな。めっちゃ独り言のように言ってるね。ちょっと待ってね。ちょっと悩む。マジどんだけ悩んの、ほんとやばい。ほんまにごめん、こんな配信で。今日のステージの写真ね、あんましないんだよね。なんか本当にいい感じの12人の写真がちょっと見当たらん。いっぱいあるんだけど、なんか本当に素の12人がいいなって思って、なんか素の12人がいいんだよね。これにしよう、決めました。 1,2,3,4,5,6,7,8,9 OK。 ハッシュタグイコラブ試験ありがとうございました。ハッシュタグ好きなんだ。ほんと素すぎてごめん。ちょっと待って、考えてる今、ツイッターを。どうしよう、これからも一緒に。すごい悩んじゃう、やばい。ゆいちゃんタオル見えたよ。あんにゃぷっちょさん、お風呂気持ちいいの、のりたんキス顔しないよぷっちょさん今あと6分待って、ちょっと待って、ちょっと待って、悩むの。あ、すごい悩んじゃうの、ツイッター。優柔不断なんですよ。そうなんですよ。そう、なんか文章とか文章力ないし語彙力ないし、やばいんですよね、ほんと。日本語変なのかな、わかんないわかんないいやー、ひょっこりはんやばい、待って、先順位も13位13位さすらいさん、12位しげっちさん、11位ゆかりん、10位はなまるさん、9位かんちごろうさん、8位しんしんさん、7位あきやまさん、6位りゅいちゃん、5位なっちゃん、4位きんちゃん、3位ポークたまごさん、2位のぶさん、1位さしなゆいさんです。ありがとうございました、本当に本当に本当にたくさんの、本当に本当にありがとう。あと4分ですね。ランダムは何人だろう、1,2,3,4,10人にしよう今日は。じゃあ10ランダムいきます。1
人目さくちゃん、2人目うめめさん、3人目けいにさん、4人目るーちゃん、5人目いかすさん、7人目あやさん、8人目あにじゃさん、9人目なたさん、ラスト10人目なあたんです。ありがとうございました。そう考え始めるとね書けなくなる、ほんとそれなの、その通りすぎる。よし、ツイートしますね。てか答え書いてないわ、そういえば。そう、これにね答えでもね書けないな、どうしようかな、まあ、とりあえず更新しなきゃね。何回もこうやって読み直すの、ちょっと待って、だから本当に申し訳ない、回答書いてないわ、本当にね、本当に。ツイートしまーす。ぴょん。ツイートしました。ツイートしたよ。ツイートした、ツイッター。じゃあじゃんけんしましょうか。そう、なんかこうやってこの写真を選んだんですけど、もちろんステージの写真とかいろいろあったんですけど、なんかすごいプライベート感っていうか、なんかなんだろう、なんか12人って感じの写真がなんかいいなって思ったのでこれにしました。じゃんけんします。せーの、じゃけんじゃんけんじゃんけんほい、頑張るけんのグーです。そう、自撮り棒アンナにしました。ありがとうございました、今日も配信見てくださって。これ今日、うん、だいぶ前っす。確かにアンポ似てるだしね。なんか本当に今日はね、何時から配信した、9時半から10時半、11時半、2時間半ぐらい、本当に長い間見てくださった方ありがとうございました。なんか本当よくわかんない、最初は楽しい配信だったはずなんですけど、途中ちょっとあれにしてしまって申し訳ございません。でもすごいみんなの優しいコメントで、もう全然元気なので心配しないでください。ありがとうございました。バイバーイ。明日もよろしくお願いします。